ばんは。パー。ちょっと早く始めちゃいましたが、テレ東、今テレビつけたんだよね。 AKB 終わってたもん。でも今テレ東つけてるけど、終わっちゃってました。あれでしょ、アナとのコラボのやつ見たかったけど見たかったけど、放送時間7時台ってゆいゆいのストーリーで見たから、あと思ってつけたらもう終わってました。何をしてたかと言いますと、夜ご飯を、夜ご飯の支度をしてました。今日の夜ご飯はゴーヤーチャンプルーなんだけど、卵と豆腐がなくてまだ作ってないです。そう、でも塩、塩じゃない、ゴーヤーは塩で抜いて、抜いたので一応準備は完了して、ご飯も炊けてはいますのでね、準備は何かとできてはいるんですけど、ショールーム終わってからまたちょっと買い出しに行こうかなって思います。ゴーヤーの炒め物に、あ、じゃあそれな、ゴーヤーとあとはポークと、あとポークかコンビーフハッシュっていうのを使うんですけど、それだけしかなくて、豆腐と卵は必須よね。買い出し行ってもろてえ、もう公演終わったの？そっか、公演ってこんな終わるの早いっけ。まあでも私、公演に合わせて、公演終わりに合わせてショールームやってるんだと。18時開演か。我が家はゴーヤー、卵、コンビーフハッシュかポークを豆腐入れない。なんかうち豆腐入れなくてもいいんだけど、豆腐入れた方がなんかボリューミーじゃん。前説もファイト1曲もないからダントツ短いと思う。8公演は今日からファイト1曲はあると思う。前説ちゃんはないかもだけど、
みんなはゴーヤチャンプル何入れますか？私前作った時何入れたんだろう。前いつ作ったんだろう。写真撮ったかな。撮った気するけど探し出せなさそう。でも前って言ってもだいぶ前だよね。いつぐらいだっけ。私が前ゴーヤチャンプル作ったの超前な気がする。いつくらいだろうか。写真撮ったっけ。いや撮ったはず。ゴーヤチャンプルー作ったって記憶にない。嘘でしょ。あ、見つけた。12月23日に作ってる。あーでも豆腐入れてる。豆腐入れてた。でもなんかいっぱいいっぱい食べたいみたいな感じだったから、ゆうちゃんが。だから本当は0.7 本ぐらいにしようと思ったんだけど多かったから結局全部使った。多かった気がするけど、まあいっぱい食べるって。ちょっと待って。ゴーヤー季節あるの無知です。ゴーヤーの季節は確か7月8月だから今くらいだと思うんですけど、なんだけど、いやあんま東京とかで売ってるの見たことないですよね。沖縄でも売ってるらしいよ年中。まあおばあちゃんが送ってくれた時も12月だったので。でもやっぱゴーヤーは夏バテにいいって言うから、もう今の時期ぐらいからスーパーとかにも並んでるんじゃない、わかんないけど。ベランダのゴーヤー大きくなってきたね。すごいよね、ゴーヤーやってるのベランダで。すごい。なんか高いスーパーとかなら売ってそう。ゴーヤー高いスーパーっていうか、なんかあるじゃん高いスーパー、なんだっけ。デザートつけてあげて。よーちゃん何のデザートがいいんだろう。私ゆーちゃんとこんな一緒にいるけど、ゆーちゃんが好きなデザート、一番好きなデザートわかんないかも。タルトかな。あ、そう、成城石井とかなんか高いスーパーに売ってそう。沖縄は沖縄で高いスーパーといえば龍坊っていうところが高いイメージあるな、沖縄の中でも。ゴーヤースイーツじゃないよ。ゴーヤーはスイーツじゃありません。ゴーヤーは野菜です。
今日も可愛いね。そう、今日はねめっちゃ早起きしました。9時ぐらいに起きました。それって県庁前にあるやつ、あ、リューボー、そうだよ、県庁前にあるパレットの中に入ってる。なんかね昨日12時くらいに寝たの確か。早くない、寝るの12時に寝たんですよ。で全然やることあったんだけど12時に寝て、そうでめっちゃ早く起きて、うわ全然やることないと思って、もう途方に暮れてました今日は。で昼寝して、眠くなかったんだけど昼寝して、えなんかさ、タロットの勉強しようかなとか思ったんだけど、なんか乗り気じゃなくて、で電話で起きて、そっからなんか、あドラマ見ようって思ってドラマ見て、夕飯の支度して今に至るって感じですね。でももうちょっと早くドラマを見るべきだと思ったなんか朝からはさドラマ見る気になれなくて、ロンハンを見てたの朝から。私ロンドンハーツっていう番組が一番好きなんですけど、バラエティ番組で、ロンハン見てめっちゃ面白くて朝からケラケラ笑って、でその後も昔のロンハンをもう一本見て笑って、でなんか TikTok とか見て寝て、それで起きて、で、あ、夕方くらいになってよしドラマ見るかと思ってドラマ見て、でもそのドラマが面白すぎて全然なんか夕飯の支度する気になれなくて、でもさすがにちょっとやろうって思う、やることはやろうって思って、で夕飯の支度してました。あとは焼くだけです。もう終わったんですけど、多分先週くらいに終わったんだけど、聞かざる声には理由があってっていうドラマを追いで見てます。追って見てる。なんか目的があれば絶対早起きしたらもう三毛の徳っていうじゃないですか。だからあれなんだけど、ちょやることがなくて、なんかどっか行こうかなと思ったけど雨降りそうじゃんと思ってどこも行けなかった。でも一応なんか洗濯とかしていろいろして、まあって感じ。でも目標はショールームやる前にお風呂に入ることだったんですけど無理でしたね。ランリー結構なんて読むのか分かんないな。目的もないのに早起きするから三毛の徳なんだよ。え、私は暇すぎて無理だったなんかさ、沖縄とかにいたらさ、なんかよしどっか出かけるかってなったけどさ、東京ってさ本当なんか行くところがないわ。一気見しないで楽しみをあなたにとっておくことはない。え、そう、それもね思ったの。一気見ってまあいいけど、なんか絶対次の日一話ずつ見るのがいいなって思ったから、
今日は2話で我慢した。416日、ありがとうございます。でもね、晴れてたらまあどっか行ってもよかったけど、なんか雨降りそうでちょっと嫌だったから、天気予報コロコロ変わってますけど。でも明日から1週間雨ってもう最悪だよ。最悪じゃね、明日からずっと雨。もうって感じですか。でもさすがにどっか行きたいけど明日も暇なんだよな。栃木、いや雨だ。もうこれの繰り返しなんです、毎日。私ちょっと今その甘いものとか高カロリーなものも控えてるので、別になんかどっか食べに行きたいなっていうのもなく、でも自然に行きたいことは確か。超メダルゲームしたくて今日、メダルゲームしに行こうかなって思ったんだけどやめました。傘持って宇都宮歩き回ったら、いや私雨以上に嫌いなものないから本当にこれ結構ガチで、雨以上にちょっと無理なものないから、さすがに晴れてる時に行きたい。明日映画の日だから映画安く見れるよ。マジ？行こうかな。行こうかな。あ、明日から7月か。なんかファンの人にとイベントがしたい。あ、そうだ、松坂牛が、ゆうちゃんの松坂牛が届いたので、近頃松坂牛パーティーします。松坂牛パーティーします。まあ7月はあとはいっぱい配信しますとだけお伝えしておきます。アクアパッツァごちそう会使ってくれませんかね。いや、できるもんならやりたいよね。19時間配信か。19時間配信はできる体力なさそうだな。
でもなんかさ、あれやりたい、深夜配信深夜配信やりたいです。やってる人いるよね。でもさ、やってる人ってさ、なんか誕生日にかけてとかじゃない？私はただ単に深夜配信がしたい。誕生日しか無理なのかな。誕生日に限らずやりたい。卒業記念でやりたいな。なんで深夜にしたいの？だって楽しくない？深夜配信って。誕生日以外は今のところないと思う。一回やったよね、深夜配信。明けましておめでとうで。まあやるとしても、まあ、土日っていうか金曜日か土曜日だけど。聞いてみますね。私マジ11時からやるショールームが一番好きだもん。この なんかわかんないけど楽しい すごい楽しいんですよね、深夜配信って待って。待って。ちょっとキッチン行きます。あれ、ゴーヤーを塩に30分ぐらいつけてる。やばい、塩辛くなる。急に申し訳ない。ちょっとゴーヤーを塩辛くするとこだった。塩にいっぱいつけてるのでとりあえず洗い。ゴーヤーちゃんたち、配信はしない。ただ切りたいだけなので。すっごいゴーヤーの匂いする。水にさらしたのでとりあえず大丈夫かな。めっちゃ香り強い。失礼、危ない。塩まみれにするところだったわ。どうしよう。でも結構つけてた気がする。
大丈夫か。ね、ゴーヤーって生で食べれるんだっけ。ゴーヤーって生で食べれるっけ。一回かじってみようかな。一回かじってこう。これで塩辛かったらマジ終わる。では一口。おお。やばい、塩が強い。塩だな。ちょっと苦いと、ちょ塩やばい。塩が強いと苦味がなくなっちゃうっていうか、塩が強いとただの塩ゴーヤ、ただの塩ゴーヤですね。塩ってつきすぎるってもよ、良いもんじゃないですね。そう、ただ塩辛いだけの食材になる。確かに他の食材入れるからいい具合になるか。ちょっと待って、もう一回水で流してくるから、ちょっと待ってて、すぐ戻ってくる。ちょい待ち。応急処置してきました。多分大丈夫だと思います。大丈夫だと信じてます。ちょっと、うん、多分大丈夫だと思う。明日は何もないよ。なんか話したいことあったけど、何だったっけな。何だったっけ。
お水木が卒業発表しましたね。なんかメンバーの LINE でなんか本日プラメでなんか卒業発表しましたみたいなのが来たんですけれども、プラメで言ったんだっていう驚きと、あ、卒業するんだっていう驚きとびっくりしました。まあ匂わせていたけどね。嘘、匂わせてたの。今日あれだっけ、かまちゆきなちゃんが、誰がラスト配信中、かまちがラスト配信中、みずきはねあれですよね、同じ九州エリアでよく一緒に何か曲やったりするっていうことが多かったので、多かったし、すごい可愛いなって個人的に思ってたから、まあ、一つ年上っていうことはあるんですけど、ここ最近毎日連続で長時間配信してるからおかしいと思った。長時間配信したらさ、そんなおかしいとかなるの？みずき何やるんだろう、何やるとかさ、ファンの方はさ知ってるんですか？ちょっと待ってて、40分から配信するらしい。そうなんだ。でも CA の学校に行ってたんだよね。それはなんか本人から聞いたことがあります。ゆうちゃん何時に帰ってくるの？9時くらいには帰ってくるんじゃないかな。
状況だと採用少ないんだろう。まあでもそうですよね。なんか話そうとしたことあったけど何だったっけ。あ、みんなさ、アバター無事ゲットできました？無事ゲットできましたかね。でもなんか感じにみんなゲットしてそう。まだダメ？出ない？え？83個目でした。やば。でもまだまだ時間はある。みんなまだ時間はある。大丈夫。皆さん、あともう少しありますからね。大丈夫です。信じてください。星を頑張って投げて頑張って押し投げて。AKB メンバーがさ、やっぱいっぱい人数多いからさ、厳しいところはあるよね。でもさ、みんなすごいね。80番台目とかさ、70代番目とかめっちゃ星投げてるじゃん。まあ投げ疲れるっていうのはありますよね。いや、頑張って諦めないで、頑張って出してほしいな。でもさ、3つ目で出た人とかさ、結構一桁で出た人とかいるよね。結構逆にさ、全部コンプしたって人とかもいるのかな。あと7人で8コンプ。8コンプ？あと7人で8コンプ。あ、8コンプってことか。びっくりした。93アバター持ってる人いんのかな？ゴーヤーを無事生き返らしてきました。お腹すいた。数えたら89個あった。すげえ。不思議なことにノーさんゲットできてない、うん、でもあと 4人でしょ。もうそれはゲットできるよ。なんと1個目で出ました。すごいよね。ほんとすごいと思う。星集めに疲れ果てました。レインボーはみんな使い切ったの？私は結局レインボーは使い切っておりませぬ。次からは欲しい人が出る仕様にしてほしい。でもね、それじゃああれだよ、
これじゃあダメだよ、ダメなんだよきっと。まあでも最後まで諦めずに頑張ってください。みんなが頑張って獲得してることを願います。ドボンのイベントも始まるし、ドボンあれだっけ、なんかモデルのやつだっけ、そういや今月のドボンの衣装可愛かったね。何それ、開いてみよう。ドボンも7月入ったらいっぱいしますね。やりやる詐欺みたいになってるけど本当にあるから安心して。アップデートしてない、ちょうだい、あげるあげる、全然あげる。明日とかやりますか。東京ガールズコレクションなんだ。何の衣装、明日やる？明日やりますか。アバターってお気に入り100個まで登録可能と今回知った。100個、お気に入り、なんもないです明日。なんもない、ずっと家、ずっとこっちです。ねえ聞いて、最近ね健康生活を心がけてきたおかげで肌荒れが徐々に治ってきています。肌荒れが治ってきてるんです、めっちゃ嬉しい。まあ完治ではないんですけど、完治ではないにしても、でもなんか目に見えて、あ、ブラボーありがとう、目に見えて本当にやっぱり野菜とかって健康にいいんだなって思った。具体的に何をしたの？野菜を食べた。でもね別にね甘いものをもう一口も食べないとかしてないのよ。なんかずっとテーブルにサーターアンダギー置いてたんだけど、1日1個のペースとかで食べてるけど、でもやっぱり野菜とかあとはヨーグルトだったり納豆とかを食べる生活を
あとこのビタミンの薬をずっと飲んでたので多分それの力もありますかね。あとはフルーツ食べたいですね。今はフルーツってお肌にいいっていうじゃないですか。もう最近毎日の日課は朝起きたらあの鏡を見ること。何がダメ、小麦とかがダメなんじゃないかな。とかやっぱ砂糖、私の場合は砂糖が体に合ってないんじゃないかなって。睡眠はもう嫌なくらい取ってるから大丈夫。あとはあれですね、そうグルテンが多分ダメなんだと思う。でもさ、私逆に砂糖を取らなくなると今度フラフラしちゃうんですよ。糖分がないと普通に食べてても糖分ないとフラフラしちゃうので、まあ、なんかフラフラしたら元も子もないから、なんかちょっと 100% のあのなんかグレープジュース飲んだりとか、まあ、なんかちょいちょい本当にでもポテチとかは食べてない。ほんとチンスコ2個とかサーターアンダギー1個とか、なんかとりあえずなんか甘いものとか口にしてますか。フルーツ食べたい。え、チンスコってさ、あの一袋でカロリーいくつあるか分かりますか。あの日本だけで100キロカロリーだよ。チンスコってやばくない。チンスコのカロリー見てマジビビるけどさ、美味しいから食べちゃうんだよね。私が好きなチンスコちゃんなんですけど、見てください、一袋2個あたりこれ102キロカロリー。ベニーモチンスコ、塩チンスコは101、バニラチンスコは102。もう怖くない？これだけで100キロカロリーだよ。2個食べるだけで200キロカロリー。ほんと怖い、こんなちっちゃいもので。でも美味しいから食べちゃうんだよね。そう、でもちょっと小腹満たすには最高だし、あの切りがいい個数だから、そう1個って我慢する、1個で我慢しますが、そうだから目の前にあったら食べたくなるからもう置かないようにしてます。私はもうお菓子から一切除外してる。でもね、熊本で買ったね、ひごくにっていうチーズのなんかチーズケーキみたいなお菓子があるんですけど、あれも結構残ってるんだよね。大丈夫かな、賞味期限。あ、じゃあ私のお菓子ボックスを紹介したいと思います。結構あるんですよね、このくまモンの袋に入ってるんですけど、私のお菓子ボックスでも我慢してるから食べてないお菓子ボックス、まずはこのひごくにちゃん。あ、もう全然、なんかひごくには全然食べてない。なんかやっぱ熊本とかってさ、めったに行けないからさ、なんか大事に食べよう大事に食べようと思って全然食べてません。大丈夫かな、賞味期限。
どこに書いてんの、え、賞味期限どこに書いてんだろう。商品裏面か、うわ、書いてない、賞味期限、いつまでだろう。肥後国があと6本残ってます。箱の方にシール貼ってあるんじゃ、貼ってない、紙に貼ってたのかな。いつくらいだろう、肥後国ってどんくらい持つかな。まあまだ食べれると信じて。はい、クリーム玄米ブラン、これは何かの時に買ったんですけど結局食べず。でもクリーム玄米ブランはまあまあまあ。で、はい、チョコですね、これも何かの時に買ったんですけど食べてません。で、これセリちゃんからもらったお菓子、これも食べてない。で、昆布、焼き芋スティック、ガルボ、これもチョコですね。とサワーペーパーとロングチュー、とあとお菓子が何個かあるんですけど、この子たちは今封印中です。肥後に調べてみたら賞味期限45日後だって。嘘、やだ、え、嘘、マジか、やばい、食べないとじゃん、食べないとじゃん、肥後に。でも賞味45日後でしょ、まだ食べれるか。ピエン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 なんだけど、いやマジか、一つ食べてみて味次第かな。一個食べてみる、じゃあ一個くらいいいっしょ。うわ、賞味期限のこと忘れちゃう。服部氏はね、こういうの食べれないんですよ、チーズのね、チーズは。一回食べてみる、食べれると思うけどね。匂いとかも大丈夫。うわー、先に食べるべきだったな。ではいただきます。全然おいしい全然おいしいですか。1週間ぐらいでは食べきらないとですね。冷蔵庫に入れとこ。うわ、美味しいわ。菓子食べちゃっていいの？1個くらいは大丈夫。全然変な味もせず、でも1日1本ですね、これは。121キロカロリーあるんで。おいしい。でもね、紅芋タルトもあるの、実は。これはゆうちゃんに全部あげよう。こちらはゆうちゃんにプレゼントいたします。
飯前なのであまり食べちゃいかんです。このひごくにちゃんたちは1日1本目安に食べていきます。よかった、でもありがとう、教えてくれてみんな。私はこれをもう無駄にするところです。あと5本あるから完全に消費できれば。紹介しなければそのままゴミ箱にぶちゃんだった。なんかさ、取っておくのも大事だけどさ、取っておくのも良くないね。ごめん、意味伝わるかな。日向坂46食べてる。買うときは小さめの箱を心がけてます。私もそうしよう、これから欲張らずに、欲張らずに適度な量私欲張っちゃうから、いつもなんかお菓子は欲張らずにだね。普通のなんか食べ物とかだったら欲張ってもいいと思うけど。君しか勝たん、初めて。斉藤京子ちゃんが可愛い。旅先だとね、浮かれちゃうから買っちゃうよね。沖縄、テレ東ね、沖縄、そうだよね。センター今回違うんですね。全然少ししか名前わかんないけど、日向坂は斉藤京子ちゃんが可愛い。丸顔でもこんな可愛い人っているんだねってぐらい可愛い。お水なくなった。
なんかさ、肥後に食べてさ、めっちゃ水分欲してる。みんなさ、私をさ好きになったきっかけって何なんですか？顔ですか？パフォーマンスですか？ショールームですか？なんかあんまり聞いたことないけどさ、みんなってどういう経路で私のことを好きになったの？いきなり気になったから聞いてみた。気になることはすぐに。教えて教えて。顔と声かな。へえ、ありがとうございます。まあ同じ出身県だとまあ、ね、なりますよね。たまたまショールームで見た目可愛い4年前顔。中城城跡のコンサートでした。面白くて可愛いからショールームで見てビビッときた。2018年の総選挙ショールーム入りです。顔とショールームパフォーマンスとメールと握手会の反対応かな。総選挙のショールームイベントからブンブン8の巻。顔もですが話し方人柄です。顔が人形さんみたいに可愛かった。沖縄ツアーの時一番輝いてた線路上沖縄県民だから顔とダンス人のところショールームでの会話。なるほど、どちらかといえばショールームが多そうだな。ショールームきっかけで親しみを覚えた。顔と雰囲気と性格、あと同じ天の邪君にシンパシー感じてるかも。 ありがとうございます。なんか照れますね。なるほどね。でもあれだね、なんかショールームしてショールーム続けてやっぱりその見てくれる方が日に日に増えてファンの人いっぱい、この1年間で多分初めましてって顔を合わせた人って本当にもういない、あんま少ないと思うけど、だけどなんかこうやって毎晩お話できて嬉しいですね。電子決済好きと雰囲気とのギャップ、そこそこかいな。まあでもさ、自由に配信できるようになったってのがすごいでかいと思う。でもアイドルはもうやめちゃうけど、なんかやめても皆さんにはリランチでいてほしいなって思ってるから、うん、SNS はやるからさ、あの
みんなの心のアットマークの後ろにアリランチュがついててくれ、ついててほしいです。絶対会えないことなんて今後ね一切ないと思うし、ないと思いますし、会える機会は絶対あると思いますのでね。忘れないでね、みんなリラのこと。多分みんなが私の子さんだからみんなが私の子さんなので、仮に私が有名になったとして、ランリーがめっちゃ毎日配信してた時期から、私、僕、俺好きだったんだよみたいなってさ言えたらさ、すごくない？だから皆さんは私の子さんということで、私の卒業後も応援していただけると、超有名になって頑張るね。新規にマウント取ってよきと公認ですねマウントっていうか、なんかいいマウントと悪いマウントがありますからね。なんか程よくマウント取ってはいいと思うけど、なんかさやっぱりさ、アイドル辞めるとさ、ファンの人ってさいなくなるって言うじゃん。この歴代の辞めた、卒業された先輩方、まあ、そういう話とかも聞いたりとかしますけど、許さないからな永遠リランチでお願いします。応援できる情報を得たいです。待っててね。まあまあ待っててくれたまえ。情報に関してはちょっと待っててくださいとしか今は言えないので、待っててくださいシチューになるな。いつ頃情報出ますかね。明日
業してからちょっとしたらとかじゃないかな。社長に関してはなんか、なんかね、夢ができたからそれを叶えることができたらやっていきたいなって思ってるかな。だけど今はやりたいことを発見したので、社長はもう、まだまだ、って感じかな。オタ卒っす、私が辞めることによってさ、オタ卒するって人とかもいるのかな。7月劇場もなんか別に多いわけではないと思いますけど、待ってます。待ってるよ。でも毎日ショールームしてたのに本当にこの時間なくなったら私何してんだろう。毎日はしなくてもせめて30分、週3で30分とかでもいいからなんかできたらいいけどね。個人配信はしない今のところ。声変えて謎の人で配信して、副業やんそれ。副業じゃん。有料ギフトの取りも多くなるよ。めっちゃリアルなこと言うな。ゆうちゃんとゆうちゃんにお買い物頼んだ。まあ待ってて。とりあえずもうショールームできる期間も一刻一刻と短くなっていってるので、みんな来れる時でいいので来てください。
私とお話ししてください。なんか一人も好きだけど、やっぱ誰かと話してるのも好き。ですので耳をダンボにしてお知らせ待ってます。耳をダンボ、わかった。歌うか。何歌う？今宵は何を歌いましょうか。何歌おうか。木の種入ってない気がする。見てみる。入ってないです。入ってないのばっかりかもしれない。星の温度とか絶対入ってないわ桜系が多い今日は。これね、では聞いてください。どうぞ。教室の窓辺にはうららかな日だまり、あとわずかの春のカレンダー。授業中見渡せば同じ制服着た仲間たちが大人に見える。それぞれの未来へと
桜の花びらたちが咲く頃、どこかで誰かがきっと祈ってる。新しい喧嘩して電話して泣いたことあったね。悩んだ日がなぜか懐かしい。喜びも悲しみも振り向けば道のり、どんな時も一人じゃなかった。卒業写真の中、私は微笑んで、過ぎる季節見送りたい。ということで、桜の木になろうを聞いていただきました。あ、間違えた。桜の花びら、前田敦子ソロバージョン普通じゃないやつ。ちょっとしんみりとしちゃいました。しんみりとさせちゃいましたかね。なんか桜の花びらたちってやっぱり私たちが劇場デビューした頃から本当に毎回歌ってきたから、なんか改めて歌うとなんかしんみりしちゃいますねしんみりみりしちゃいますが、まあシャレにならない。いや、それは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 
でもまだまだありますから、ショールームする時間、ショールームするあれは。なので安心してもらって、今日が最後とかじゃないんでね。なんか今日が最後みたいなテンションでここまで来ちゃいましたけど、今日が最後ではありませんので、またね、時間があるときは見に来てね。ということで、この辺でランキングを読みたいと思います。13位ジッピさん、群マニアありがとうございます。そして12位がとりあえずさん、ありがとうございます。そして11位がとしさん、アットマークリラン中、イエーイ、ありがとうございます。そして10位がカネッチさん、ありがとうございます。そして9位がファミパンさん、アットマークリラン中、イエーイ、ありがとうございます。そして8位が梅こぶちゃさん、アットマークうなとリラン中、イエーイ、ありがとうございます。そして7位がズーさん、アットマークリラン中、イエーイ、ありがとうございます。そして6位がおのぴょん、アットマークリラン中、イエーイ、ありがとうございます。そして5位がアイスカフェさん、アットマークリラン中、イエーイ、ありがとうございます。そして4位がさくらもこもこさん、アットマークリラン中、イエーイ、ありがとうございます。そして4位がミンチアさん、アットマークリラン中、イエーイ、ありがとうございます。そして2位がミリアちゃん、アットマークリラン中、イエーイ、ありがとうございます。そして1位がジュンフナさん、アットマークリラン中、イエーイ、ありがとうございます。ということで、皆さん本日もいてくれてありがとうございました。私は今からゴーヤーチャンプルを作っていきたいと思います。ちょっと時間帯的にメールに載っけられるかわかりませんが、一応写真が撮っておきます。美味しく作れますように。あれ、もしかしたらゆうちゃんの配信でゴーヤーチャンプルを食べてるかもしれないから分かんないけど食べてる可能性もあるので、まあ、気になる方は多分ゆうちゃんがもう少しで帰ってくると思うので、ゆうちゃんの方を見ていただいて、とりあえず作ってきます。メールも送りますのでお待ちください。ということで、今日も見てくれてありがとうございました。あ、やばい、ゆうちゃんから連絡来てる。ではさよならんりー、バイバーイ。またね、バイバーイ。